この試合は柔道の投げ技一本につき1ポイントが与えられ、5ポイントを先取するか、柔道の関節技もしくは締め技によるマイタを1本奪ったチームの勝利となります。投げ技は5ポイント先取、関節技もしくは締め技によるマイタは1本で試合が決着いたします。指導2回で1ポイントとなります。
者マリカ。はい、柔道ジャケットマッチ。はい。まあ私たちが勝つことは当然の結果なんじゃないでしょうか。そうですね。ね。あれ。もうやりたくない、もう柔道なんかほとんどやったことないよ。黒帯になったし、今日で。そうね、今日で黒帯になったし、はい、本来、はい、オレンジ帯だったに、白帯より次の階級だった岩谷真由が今日黒帯になった。どうなの、どうなの、どう、花ちゃんも自分茶帯なんてそんな言えないですけど、うん、まあ、でも花は今日2試合やっぱり、はい、やってから、うん、もうそれは今日の、そうですね、もらいました。 MVP の花ということで、すげえいいなということで、はい、まあまあ今日で多分これ組むことないと思うからね。まあ毎回毎回巻き込むなよ。私じゃないからね、今回は会社に言え、それは。まあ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 、まあ、会社に。しかもだいぶね、私頑張ったよ。いや、頑張って頑張った。お前は映画が忙しいだの、うん、まあ2試合だの言って、うん、私が結局3ポイント取ったよ、ね、いや、すげえ、マジすごかった。かっこよかった、ありがとう。かっこよかった。雑だな。おい先輩雑だぞ、大丈夫。かっこいいんです。ありがとうございました。待って、そういう終わり方でいいの。あ、ありがとうございました。赤いベルトを持つチャンピオンに私は挑戦したいと思います。 12.29 両国で夢の王者が決する宇宙一きらめくスターダム。スターダムシンデレラオーディション2022開催決定。プロレスラーになりたいと思っている皆さん、スターダムのリングは自分を輝かせることのできるリングなので、皆さんぜひ一緒に戦いましょう。月額920円でスターダムが見放題。公式動画配信サービススターダムワールド。試合はもちろんオリジナルコンテンツも盛りだくさん。スターダムワールドで検索。女子プロレススターダム公式チャンネル。最新の試合映像から記者会見、生配信、バラエティ企画まで、キラキラ輝くスターダムの今がてんこ盛り。今すぐ登録。